はようございます。イヤラギです。今日は天の橋立が見られることで有名な展望台の大内峠1時間公園というところにやってきました。で、肝心の天の橋立なんですけれど全然見えません。なんでかっていうと、これ背景真っ白になってると思うんですけれど、雲海がタプタプに出てまして、雲海が出てるんで天の橋立が見えない状態になってます。まあそれはそれですごく終わりだなと思うんで、こうやってカメラ2台体制でタイムラプス動画とスチールとルービスを取り分けてるところです。風景はこんな感じですね。これ天の橋立の西側にある展望台から撮ってるんですけれど、まあここ天の橋立と海がある方がこの映像の中央のあたりでして、ちょうど雲海がタプタプになってるんで全くそれらを見ることはできず、まあこれはこれで全然ありなんですけどね。ちなみに今は夏至の時期なので、ちょうど太陽が出てくるのがこのもうちょっとまあ左の辺から出てくるんですけれど、こっちのこの奥の方から来るのかなっていうところですね。この太陽の遥か向こうには松島があって、俺の背中の遥か向こうには宮島があるのか。いやー、世の中って広いな。まだまだ行ったことない場所ばっかりだな。いつかこのチャンネルでそんな場所にも行ってみて、みんなに紹介してみたいな。はい、カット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 。 DRI さん、何黄昏れてるんですか。ちゃんと台本の通りにね、そんなことよりもお腹減ったから帰りますって言ってくださいね。それでは今回も動画をご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価してもらえると嬉しいです。概要欄に僕のインスタグラムの URL も貼っていますので、合わせてそっちも見てもらえると嬉しいです。